した。ありがとうございます。スタッフの曲もすごく遮奪というんですかね、すごく洗練されててすごく素敵でした。なんかクラシックもいいですね。なんかこのいろんなジャンルの音楽を楽しめるのもこのスーパーライブの醍醐味ですね。本当その通りですね。素晴らしいなと思いました。Tokyo Borderless TV